今回はスタジオハワイツアー Vlog。6年ぶりの4泊6日のハーラウデンハワイツアー。みんなで食べて飲んで踊って学んで、とっても充実した毎日をギュッとまとめましたので、どうぞご覧ください。まずは1日目と2日目の様子をどうぞ。小松空港到着です。行ってきます。ハワイ到着。お疲れ様でした。イエ無事でよかったね。ありがとうございます。ご参加。じゃあ今からね、モアナグアガでこの木なんの木っていうあそこにね、カラカウア王様の誕生日が11月16日なんです。それでユーラニ宮殿がね、デコレーションされてるんですね。みんなちょっとそこを降りて写真撮れるといいねとかって提案してくださったので、ぜひそこも寄りたいと思います。してあるしてある。ね、綺麗でしょ、ほらほらほら。ね、ではこれから降りますから。ではおいしい？シャリシャリ。どうですか？
Higilave, higilave.